た？絵を描いてたよ。ダッフィーのおかげでいい絵が完成したんだ。ほら。わあ、素敵。それよりパーティーは？それがね、ケーキの材料をなくしちゃったの。バスケットに入ってた？知ってるの？ダッフィーがクッキーアンに届けるって持って行ったよ。あれ？その貝殻どうしたの？さっきダッフィーがくれたの。そういえば貝殻で飾りを作るって言ってた。きっと海で拾ってきたんだ。バスケットを持ってなかった？貝殻だけだったと思う。そうか、バスケットはきっと海に流されちゃったんだよ。どういうこと？ダッフィーは貝殻を拾おうと思って満潮になる前に海に行った。でもバスケットは？多分貝殻を拾うのに必死で気がついたらバスケットは波にさらわれた。違う？わあ、ダッフィー！クッキーアン、ごめんね。リーナ・ベルの言う通り、材料は海に流されちゃったんだ。ねえ、この貝殻じゃケーキの材料の代わりにならないよね。僕たちにぴったりのケーキだ。これ無限に続くと。いや、これって無限に続くの。雨もある、雨もある、雨もある、雨もある。雨もある。うわー、マグママグマ入ってる。マグマ入ってんじゃん。マグマ入ってる。あきちゃん、ママたちいるよ。マグマ取れる？すごい渦だ。うわー、穴開いてんね。あ、水が危ない、危ない今立てた。うわ、目が回る。目が回る。すごい最高じゃん、借りるじゃん。並んでないの？並んでないけど、人が集まってきちゃったね。レールだ、レール。レールだよ。レール。なんでかな、レール。あ、来ていい。ちゃん、レールと並んだの。いいよ。こっちこっち、ママの方見て。ありがとう、レール。ありがとう、いってらっしゃい。あ、こっち。パパの方見て。ありがとう、チーズ。はい、チーズケーキ。ありがとう、チーズ。ありがとう。ありがとう。ありがとう。気持ちいい。
バイ。こっちだよ。あ、なんか取られてる。かわいかったね。よかった。気持ちよかった。よかったね。どの子にする？麺を置いてる場所違うよ。どっちがいい？さくちゃんが好きな子にした方がいいと思う。決めた？みんな一緒。どの子にした？はい。いっぱい。雪だるま作ろう。大きな雪だるま。あっち行って。僕大好き。エルサはこっちだよ。真実の愛が凍りついた心を溶かしたんだよ。やっぱりあんたは俺の親友だよ。お前とだよ。すべて最高の友達がいる。最高だよ。ありがとうございました。泳ぐところ？あ、また飛行機だ。ちょっと高い。ビュー。あ、ビューンってまた飛行機ビューンってね。でもさ、本当だ、ラプンツェルが一番ね、あれよ。
どやかだよ。あんたラプンツェルなら絶対大丈夫だと。危ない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 。危ない。ね、ラプンツェル大丈夫。夜の方が良かったんじゃない？ね、綺麗だね。いなくなっちゃった。そう、いたわ。楽しい。グッドボタンとチャンネル登録お願いします。